はい、皆さんこんにちは。大学受験の起業会の加藤です。知は力ない。はい、今日もこれをやっておきましょう。今日は数学って独学で勉強できる科目ですかっていう質問を受けたので、そのことに関してズバリ一言でお返ししたいと思います。では一言です。無理です。そんなこと言うと何かね反論する人いると思うんですが、うちでね、ちょうど5月から、お預かりしている生徒さんがいるんですけど、高校3年間でやってきた数学が数学1だけで、国公立大学の受験をしたいので数学 A と数学2と数学 B を今から、センター試験まで約、200日ちょいありますか、これ自力で勉強して両方とも80点取れますかっていう風に、入塾のご相談に来た生徒さんがいたんです。どう思いますか。ちょっとぜひこのご意見、高校生の皆さんの立場からの意見、それから学校の先生や塾予備校で万が一私のねこの動画見てる人いたらどんな風に答えるか、ちょっと答え欲しいです。私はもう無理だという風に言いました。無理だという風に言うのは独学では無理だという風に思います。高校では1年生で数学1をやってから、いわゆる私立文系のコース、私文ですね、そっちへ行っちゃってるので、もう数学全然やってないと。でしかもその入塾の相談に来た生徒さんって2年生の時に半年外国留学してるという風にして全然日本の受験勉強やってないって言うんですよね。それで、国公立大学受けるので数学 2B なんとかなりませんかとご相談受けました。まあ正直言います、独力では無理だというふうに言いましたが、私かなりの密なペースで詰め込めば個別授業でまずなんとか立ち直りってことできないかなってことを考えてます。事実、5月の半ばからこの生徒さんをお預かりしてますけど、今日の撮影日が6月の20です。1ヶ月ちょいでまず、数学1はセンターレベル全部復習終えてます。でそれから数学 B の数列、まず全化式と数学的機能法を抜いている数列、まず1ヶ月で詰め込みました。でそうするとまず数学2に関してはあと、ベクトルで、それから、三角関数、ログ、微積、まあそのぐらいちょっと順番に押さえていこうかって1ヶ月ごとに、予定を立ててみて、12月にギリギリ間に合わせるってことを考えてます。数学 1A に関してはあとやらなきゃいけないことっていうのは、数学 A で確率組み合わせと、整数の性質および平面付け、まあセンターだと3つ出ますよね。もうしょうがないです、1つ切っちゃいましょう、ね、そんな風に絞って絞ってテストまで日にちがないっていうことを考えて、1週間のうちにねかなりの密度で通熟してもらって、めちゃくちゃに数学詰め込んでやってます。まずは8月の前頭マークで数学 1A、 あ形になったなっていうことをね、実感してもらうとなんとか間に合うんじゃないかなっていう風に、発奮して、センターのために数学やってくれないかなってことを期待します。うちの方では全然高校で数学 A やってないよとか、高校で数学2、数学 B やってないよっていう生徒さん向けに、個別授業でその学校で習ってない部分の数学っていうのを、ね、教えます。センター試験に間に合わせるために一緒に頑張りましょうっていう生徒さん受け付けます。もし数学で困ってるような方いれば、ぜひ私まで、ね、ご相談に来てください。何にも数学知らないような状態からまず3ヶ月で何ができるかなっていうことを一緒に探っていきましょう、ね、新しい真っさらな状態のところに知識をどんどん積み重ねていこうっていうことの方が多分、結果出るのって早いです。じゃあ今日はここまでといたしましょう。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録お願いいたします。